がここの2番のインに映ってます。今7対1です。コールドゲームということは今免れましたが、ちょっと惜しいプレーがありました。せっかくランナーが1、3、ノーアウト1、3塁となっておりましたが、このアウトになった拍子にこのファーストランナーが2塁に進塁しまして、それが失敗しました。ちょっとやや軽くなってきてしまいました小川高校の攻めです。ここはしっかり捉えたいと思います。今3塁にランナーがいます。振り逃げです。残念ながらファーストでアウトになりました。この回の得点は1点に終わりました。7対1です。半田高校が6点のリードで7回を終えました。小川高校ようやくこの回に1点入れたところ。